き残しがあるかなっていうような歯茎です。で、何が違うかっていうと、まず一つ色が違います。で、左側を見ていただくと、これサーモンピンクっていうふうに呼んでるんですけれども、これちょっとオレンジっぽくなっている色ですね。こちらが健康な歯茎と言われています。で、右側を見ていただくと、そのオレンジのサーモンピンクに比べると、ちょっとこう赤みがかっている感じですね。重慶あ、いいですね。あ、いいですね。いいですね。多分そのうちそれが恥ずかしくなくなりますので。もう恥ずかしいな。やれって怖いな。怖いですね。完璧です。力をギュッと押し付けてしまうと本当に歯茎が痛いです。なのでそういうブラッシング圧もしっかりと気にしながら歯頸部を落としてください。いや、そんな顔聞くよりね。合ってる。どうですか？全部ですよ、全部。前肢だけじゃなくて、球歯もしっかりとやってください。で、ゴシゴシしない、ゴシゴシしない。ゴシゴシすると、せっかくそこにある汚れが落としてちょっとしておいてもらうといいかもしれないですね。で、このブラシのこの一番上のところですね、この山切りになっているブルーの濃い毛のところは歯並びが悪いところとか、あとは汚れが結構こう残っちゃってるところとかにポイント的に当てていただくっていうやり方もいいと思いますので、もしまだ汚れが落ちないっていうところがあれば、そういうふうにこう集中的にブラシを